それで春日ちゃん、謙信からの言伝って。謙信様はお前を帝に会わせたいらしい。俺を足利に？一体何のために？そこまでは聞いていない。嘘か。謙信には悪いけど、今は先に会わなきゃいけない奴がいるんだ。私は確かに伝えたぞ。いいか、帝に会うんだ。約束だぞ。 約束が一つできちまった。これじゃ死ねないよな。一花咲かそうか。秀吉、久しぶりだな。さすが日の本最強を歌う軍だ。いやいや、壮観だね。 掴んだ未来もかけなきゃ離れていっちまう。さあ、一発勝負だ。島左近、入ります。取り次ぐ必要なしと判断し、及川室守だが構わないね、秀吉。うん。なんと刑事さん、いつぞやのバッチリだったな。 俺でよかったら話くらい付き合いますよ。嬉しいこと言ってくれるね。じゃあ、どうだい、豊臣軍の居心地は。まさかうちに来る気？よかったら三成様に口聞きますよ。知りたいんだ、秀吉を支えているお前らがどんな気持ちでここにいるのかを。みんないい人ですよ。特に秀吉様、 三成様があの人に会ってるのも分かります。そうか。今日のところは負けときますんで、今度いい言葉教えてくださいよ。秀吉、 今はこんな俺が前だけ当主だぜ。国を治めるのって大変なんだな。お前は大したやつだよ。刑事君、何か様子がおかしい。総員、警官を怠るな。ほほ。おお、 来たか。主も見やれ、天外に咲くスミレ色の星を。我はな、あれが欲しくてたまらぬらしい。あの戦果を記していくのです精一杯だぜ。 全て捨てて前進する。秀吉様のように。どうして歌舞伎具合が足りぬなら我の腰に乗ってみるか。お言葉に甘えて、一つ相乗りで語り合いたいね。軽口をまっとうに返されるのも歯がゆき。しかも語り合いとは、 まるで徳川のごとき物言いよう。行部、前田から離れる。今日のやつは剣の代。主と太后の宿へ不幸に転べばこれ幸い。貴様は大罪を犯した。私に離別を想起させたつもりだ。どうなさいました？ なあ秀吉、今の俺、お前にはどう見える？今日は喧嘩なしで話してみないか。
あまりの手抜けた言い草に逆に興味が引かれるね。けど秀吉は君には合わない。分かっているだろう。この状況を打破する策を剣ずればそれが死亡。人は一夜で死亡すら気づける。請求だなんてことはないんだ。ここまでにしておこうか。半兵衛様、秀吉様が居城の番犬となる許可を。いいよ、けれどくれぐれも吠えすぎない。すでに許可はいただいている。英語に使え続ける許可を。シイロの雲よ、火を隠せ。この心に刺す明るみよ、一つ残らず消滅しろ。なんの、さらに険しき戦の手で乗り越えてきた。さあ参りましょうぞ。容赦ないね。兵たちにも見習わせたいよ。行こうぜみんな、この果てしない戦坂をよ。何人たりとも力の断りからは逃れられぬ。命が咲かせる花の息吹。ほら、ずっと誤解してたかもな。あんた見かけより熱く一途な男なんだね。歌舞伎者め、私を愚弄し心を乱さんとする、それが貴様の兵法か。左近や大谷さんからも慕われてるし、秀吉半兵衛からも必要とされてる。貴様が我らとお二方を代弁するな。秀吉様は私の全て、半兵衛様は私の道だ。あんたは秀吉や半兵衛と似てるんだな。信じたことを疑わない、まっすぐなところがさ。やべえ、恐れ多い。お二人と私を比較したことを今すぐ訂正しろ。俺様もしくしょー、なんだこれは。俺様一抜けた。英語の安らぎを汚す。貴様はもう眠れ。恥じることはない。剣の将来を聞けばいいだけだ。申し訳ございません、半兵衛様。むしゃぶるいが止まらぬわ。
えてるかい秀吉。並んで歩く俺らを見てネネはいつも笑ってたな。結局は証拠にもなくその話かい。ケイジ、ただではやられん。かすり傷の一つも負わせてみせようぞ。次の祭りまでにもっと鍛え抜いておかなきゃな。あの方にとってみれば勝負増強も大差あるまい。案ずるな。我らには大将がついておる。命が咲かせる花の息吹。なんとも早く素晴らしき兵糧の運びがいもありまする。それが歌舞伎よ。の劣勢だよ。騒ぐ必要はないさ。太陽、そこのけそこのけ、ケージが通る。君の存在を僕は断固として拒否しよでも何かを守ることはできるのだ。幽暗と騒ぎがあるならば我らこそが無数の指よ。できたら一番だ。絶対なる力はあそこにある。残念だね。君がたどり着くことはないよ。この僕がいる限りね。君はまた昔話をしに来てくれたとでも。帰ってくれ。ここには寝つきの悪い子供はいないよ。確かに俺はいつも昔のことばかりだもんな。でも今日は違うんだ。お主ら、そのような及び腰で戦は務まらぬ。豊臣の名が示す通り、我は真に恵まれている。
く切る時よりも慎重にな。キョイッス、もっと近くで見ていたい。今さらどんなに変わろうと秀吉の歩む道に君はいなかった。それを忘れないでくれ。半兵衛、君も随分変わったものだ。君が悪いくらいにね。俺は秀吉の親友としてあいつのそばにいる。そんなお前が羨ましかった。聞け、ハンビ、お前を失うわけにはいかん。正直者へのご褒美に秀吉に合わせると思うのかい。前にも言ったはずだよ、次会うときは容赦しない。ハンベ、お前には感謝してるんだ。行けばいい。だ、君の言葉は届かない。俺たちはもう一度あの頃みたいに戻れないのか。ケイジ、我の過去よ、過ぎ去った時を巻き戻しにでも参ったか。お前の軍見せてもらったよ。お前の友が友を呼び、一枚岩の立派な城壁だ。まさに友泣きだ。世事など無用、我への憎悪はどこに置いてきた。よもや我が正しいと認めたのか。所詮は一つのことを貫けぬその程度の男であったか。そんな言い方はよしたくない秀吉。またあの思いに火がついちまう。我を憎むがよい。お前が我を認めて何になる。秀吉、どうした、何を泣く刑事。何があろうと我とお前は二度と交われぬのだ。刑事よ、あの日ネネを葬ったこと、そしてお前を遠ざけたこと、過ちとは思わぬ。秀吉、我らは共に正しかった。ただそれだけだったのだ。待て待てよ、待ってくれ秀吉。